純情曲集萩原作太郎こちらは LibriVox リリです LibriVox リリの録音はすべてパブリックドメインですボランティアについてなど詳しくはサイトをご覧ください URL LibriVox.org アイレン紙編容疑者有明の薄ら明かりはガラス戸に指の跡冷たくほのじらみゆく山の葉は 水金のごとくにしみやかなれども、まだ旅人の眠りさみやらねば、疲れたる伝統のため息ばかりこちたしや、あまたるきニスの匂いも、そこはかとなきはまきたばの煙さえ、容疑者にて荒れたる舌にはわべしきを、いかばかり人妻は身に引きつめてなげくらん、まだ山品はすぎずや、空気枕の口金をゆるめて、 そっと息を抜いてみる女心ふと二人悲しさに身をすり寄せ東雲近き死者の窓より外を眺めればところも知らぬ山里にさも白く咲きていたる小田まきの花「死終わり」この録音はパブリックドメインです。リリブリボックスオのたた。めに録音されました 心。心をば何に例えん心はあじさいの花。桃色に咲く日はあれど、薄紫の思い出ばかりはせんなくて。心はまた、夕闇の園母の吹き上げ。音なき音の歩む響きに。心は一つによりて悲しめども。悲しめどもあるかいなしや。ああ、この心をば何に例えん心は二人の旅人。 されど道連れのたいてい物言うことなければ、我が心はいつもかく寂しきなり。し終わり、この録音はパブリックドメインです。リブリボックスドットオーグのために録音されました。女よ、薄くれないに唇は彩られ、粉おしろいの匂いは襟足に白く冷たし、 女よ。そのゴムのごときちぶさをもて。あまりに強く我が胸を圧するなかれ。また、魚のごとき指先もて。あまりに狡猾に我が背中をばくすぐるなかれ。女よ。ああ、そのかごわしきと息もて。あまりに近く我が顔を見つむるなかれ。女よ。そのたあむれをやめよ。いつもかくするゆえに。女よ。 汝は悲し,し終わりこの録音はパブリックドメインです。librivox.org のために録音されました。桜桜の下に人あまた集い犬何をして遊ぶならん我も桜の木の下に立してみたれども は心は冷たくして花びらの散り手をつるにも涙こぼるるのみいとおしや今春の日の真昼時あながちに悲しきものを見つめたる我にしもあらぬをし終わりこの録音はパブリックドメインです。リブラボックス ドットオグのために録音されました。旅情。フランスへ行きたしと思えども、フランスはあまりに遠しせめては新しき背広を着て、気ままなる旅に入れてみん。記者が山道を行くとき、水色の窓に寄りかかりて、我一人うれしいことを思わん。五月の朝のしののめ、浦和格差の燃えいずる心任せに。し、終わり。 この録音はパブリックドメインです。リブラボックスドットオ g のために録音されました金魚金魚のロコは赤けれどもその目の色の寂しさ桜の花は咲きてほころべども描くばかりイキの淵に身を投げ捨てたる我の悲しさし終わり この録音はパブリックドメインです。リブラボックスドットオブのために録音されました。生物。生物の心は怒り、その上辺は悲しむ。この器の白き目に映る窓際の緑は冷たし。死終わり。この録音はパブリックドメインです。 l i b r i v o x オ r g のために録音されました。涙。ああはや心をもっぱらにし、我ならぬ人をひたいし時はひすぎ受けり、さわされながらこの日また心悲しく、我が涙、あいぬはいかなる恋にかあらん。ついばかり人を牛と思うにあらねども、かくあれて敷物の上に涙こぼれしをいかにすべき。 あ,あげに、今こそ我が身を思うなれ、「涙は人のためならで我の身を愛おしと思うばかりにないくなりし、終わりこの録音はパブリックドメインです」「リブリボックス .org のために録音されました」「ありアリあり地クはありをトえんとて」 落とし穴の底に潜み隠れぬ。有地獄の淡乱の瞳に、かげはちらりちらりと燃えてあさましや。ほろほろと砂の崩れをちる響きに、有地獄は驚きて隠れ家を走り譲れば、何か知らねど薄赤く長きものは走れていたりき。有地獄の黒い手足に、カンカンと火の照りつける夏の日の真っ昼間。あるかないかの虫けらの落とす涙は、 草の葉の上に光りて消えゆけり、跡形もなく消えゆけり、し、終わり、この録音はパブリックドメインです。リブリボックス .org のために録音されました。トネガのほとり、昨日また身を投げんと思いて、トネガのほとりをさまよいしが、水の流れ早くして、 わあなきせきとむるすべもなければおめおめと生きながらえて今日もまた河原に来たりいしなげて遊び暮らしつ昨日今日あるかいも泣きわあ見よば書くばかり愛して思ううれしさ誰かは殺すとするものぞ抱きしめて抱きしめてこそ泣くべかりけれ死終わりこの録音はパブリックドメインです リリブリボッックスドトのたために録音されました浜辺若ければその瞳も悲しげに一人離れて砂丘を降りてゆく傾斜を滑る我が足の指に崩れし砂はしんしんと落ちきたる何上の若さぞや好みの会議に先ずる時なし草も打ち震え若き日の苗木は貝殻もて救うよしもなし 昼過ぎて空は沙に澄み渡り、海は涙に湿りたり、湿りたる波の打ち返す、かの遠きなぎさに光るは何の魚ならん。若ければ一人浜辺に打ち入れて、根も立てず養子を切りてもて遊ぶ。このやるせなき日の戯れに、かもめどり、かえなき地平を過ぎ受ける。死終わり。この録音はパブリックドメインです。 リブリボックス、ドットオグのために録音されました。緑陰、朝の冷やし肉はさらに冷たく、セリーは酒漬の淵に乳と泣けり、夏深き、えにしだの破壊に隠れ、あずの問いすぎ寄りて二人何を語らん、さんさんと吹き上げの水はこぼれ散り、サフランは追風にして匂い馴染みぬ よき人の家庭にありて何を語らん。スズロにも我らを思うベネチアのカーニバルを。核も優しき君が瞳に。海越えて炎弱の影も薄らでやわ。もとより我らの語らいは糸すきビードロの玉をなずるがことし。この白き色紙をぬらしつつ緑場のそよげる影を見つめいれば。 君や我や、寂しくも二人の涙は流れ入れにけりし、終わりこの録音はパブリックドメインですリブリボックスドットオーグのために録音されました再開。さらには踊る肉魚春夏すぎて君が手に銀のフォークは重からん ああ、秋深み、なめしに香炉に泣き、エーテルは針を破れど、再開の口づけ固くこごりて、噴水はみすらの隅にかすかなり、身を雨土に水がね流れ、しみやかに皿は滑りて、みてにやさしく腕は外されしが、心中ちりこぼれ、ともしび風にぬれて、 この敷石は白金の憂いに目覚めん死終わりこの録音はパブリックドメインですリ i b r i v o x トーグのために録音されました地上地上にありて愛する者の慎重する日なりかのみそらにあるも静かに溶けて和み 輪行は樹上にかすかなり今はるかなる傾斜にもたれ愛物どもの上にしも我が輝く手を伸べなんとすうち見れば低き地上に連なり果てしなく高知ぞ翻えるそこはかと愛する者は慎重し万物は一緒に集まりて我が指さすところを行使せり哀れかかる日のありさまをも 太陽は高き真空にありて、穏やかに感冒する。し終わり。この録音はパブリックドメインです。リブリボックスドットオグのために録音されました。花鳥。花鳥の日は来たり、日はめぐりゆき、都に木の芽ついばめり、わが心のみ光いで、 静かに妙をかき分けて、今ぞ岸辺に魚を釣る、川並に深く手を浸し、その潤いをもて親しめば、かくも優しく抱かれて、少女子供はあるものか、ああ、裏裏と思い入れて、都に我の鹿島立つ、遠目に浮かぶ花鳥の景色さえ、詩終わり、この録音はパブリックドメインです。 リブラボッックスドト初夏の印象昆虫のうちの流れしみ物のな聖球を尽くすによりこの地上は明るくして女の白き指折りして金貨は我が手に滑り落つ時しも五月の初めつ方、幼児は街路に泳ぎ入れピヨピヨと芽生えは燃えずるぞ見よ、風景はいみじく流れ来たり 青空にくっきりと浮かび上がりて人々の影を真に明らかに映像する「死終わり」この録音はパブリックドメインです。リブリボッドトオのために録音されました「陽銀の皿」「茂草むらを尋ねつつ何を欲しさに呼ばえる我ぞ」 ゆくゆく羽裏にささくれて、指もシンクにぬれぬれぬ。なおもひねもす走りゆく、草むら深く忘れつる。用銀の皿を訪ねゆく。我が悲しみにくるめける。桃色薄き火の下に。白く光りて涙ぐむ。陽銀の皿を訪ねゆく。草むら深く忘れつる。用銀の皿はいずこにあるや。死終わり。 このは、リブリボックス .org のために録音されました月光とクラゲ月光の中を泳ぎ入れ群がるクラゲを捉えんとす手は体を離れて伸びゆきしきりに陶器に差し伸べらるもぐさにまつわり 月光の水に浸りて我が身は針の類となり果てしか冷たくして透き通るもの流れて山猿に魂はこごえんとし深みに沈み溺るるごとくなりて祈りあぐかしこにここに群がり竿に触れつつクラゲは月光の中を泳ぎいず死終わりこの録音はパブリックドメインです リブリボックスドットオグのために録音されました。郷土冒険士、中学の校庭我の中学にありたる日は、生めく情熱に悩みたり、怒りて書物を投げ捨て、一人皇帝の草に寝転び医師が、何者の愛称像、はるかに青木を飛び去り、天日直射して熱く帽子に照りぬ。死終わり。 この録音は、パブリックドメインです。リブリボックス、ドットオグのために録音されました。萩手少年の日は、物に感絶しや、我は、萩手の二階に寄りて、悲しき、上官の思いに沈めり、その手の庭にも、草木茂み、風吹き渡りて、ぼうぼうたりども、 かの古きまたれびとありやなしやいにしえの日には鉛筆もておばしまにさえ知るせしななりし終わりこの録音はパブリックドメインです「リブリボックス .org」のために録音されました「双子山付近我の開墾は据えたり寂しくしく タンポポの茎を構んや一人腕道を歩き疲れての中の丘に座すれば何事の眺望かゆいて消えざるなしたちまち遠景を汽車の走り手我の心境は同情せりし終わりこの録音はパブリックドメインです。リリブリボックス。 ドットのたた。めに録音されました西川町12月下旬空に光った山並みそれに白く雪風この頃は道も悪く道も雪どけにぬかっている私の暗い故郷の都会並べる町家の家並みの上にかの日の見櫓を望めるごとくはや松飾りせる軒を越えて 西川町越えて赤城を見るこの北に迎える増江の窓窓そは黒くすすに閉ざせよ火はや霜に暮れて荷車工事に多く通るし終わりこの録音はパブリックドメインです「LibriVox.org」オのために録音されました 小出神道ここに道路の深海セルは直として市街に通ずるならん我この震動の航路に立てど寂しき世もの地平を極めず暗鬱なる日かな天実家並みの軒に低くして林の造木まばらに切られたりいかんぞいかんぞ死を解散我の背きていかざる道に 新しき樹木皆切られたり「し、終わり」この録音はパブリックドメインです「リブリボックスドットオ r グのために録音されました」「新前橋駅」「野に新しき停車場は建てられたり」「便所の扉風に吹かれ」「ペンキの匂い臭いきれの中に強しや」 れつれつたる日かな。我この停車場に来たりて、口の渇きに絶えず。いずこに氷をはまんとして売る店を見ず。ぼうぼうたる麦の陶器に連なり流れたり。いかなれば我の望めるものはあらざるか。優秀の暦は据え。心灰しき苦痛に絶えずして旅に遺伝とする。ああ、この古びたる鞄を下げてよろむけども。我は 野生のごとくして哀れむ人もあらじや今日は郊外の夜景に高く脳膨らの隙にタンパポ,ポの茎は刈られ倒されたり我れ一人寂しきホームの上に立てばああ遥かなるところよりしてかの海のごとくとどろき感情のきしりつつ来たるを知れり、し終わりこの録音はパブリックドメインです リブリボックスドットオグのために録音されました。大渡橋、ここに長き橋の貸したるは、かの寂しき宗者の村より、直として前橋の町に通ずるならん。我、ここを渡りて、公をたる情緒のすぐるを知れり、行く者は荷物を積み、車に馬を引きたり、慌ただしき自転車かな。我、 この長き橋を渡るときに、薄暮れの飢えたる感情は苦しくせり。ああ、故郷にありてゆかず、潮のごとくにしみる勇敢の痛みを尽くせり、すでに孤独の中に追いんとす。いかなれば今日の繁殖痛恨の怒りを語らん。今、我が貧しき書物を破り、杉ゆく利根川の水に一切のものを捨てんとす。我は、 狼のごとく植えたり、しきりに欄干にすがれて歯を噛めども、せんかたなしや、涙のごときものあふれいれ、斧に伝い流れています。ああ、我は元疲労なり、行く者は荷物を積みて馬を引き、このすべて寒き日の平野の空はくれんとす。死終わり。この録音はパブリックドメインです。 リブリボックス、ドットオグのために録音されました。広瀬川。広瀬川、白く流れたり。きされば、皆幻想は消えゆかん。我のライフをつらんとして、過去の日、川辺に糸を垂れしが。ああ、かの幸福は、陶器に過ぎ去り。小さき魚は、目にも止まらず。死、終わり。この録音は、パブリックドメインです。 リリブリボッックス、ドトオグのたた。めに録音されました『利根松原』日曜日の昼我が愉快なる観客は草にあふれたり目はまだ燃えざれども少年の情緒は赤く木の間を焼き弔な異性の温かき腕を思えるなりああこの追憶の古き林に来て一人蒼天の高きに眺めいらんとす。 いずこぞ優秀に似たるものを着て、ひそかに我の背中を触れゆく日かな。今風景は秋遅く、でに枯れたり、我は焼石を口に当てて、しきりにこの熱する椿のごときものを飲まんとす。し、終わり。この録音はパブリックドメインです。 l i b r i v o x o r グのために録音されました。公園の椅子、人けなき公園の椅子にもたれて、我の思うことは今日もまた激しくなり、いかなれば故郷の人の我につらく、悲しきすももの種をかまんとするぞ。遠き越後の山に雪の光りて、麦もまた人の怒りに震えおののくか。 我をあざけり笑う声は野山に満ち苦しみの叫びは心臓を破裂せりかくばかり連れなき者への執着をされああ生まれたる故郷の土を踏みされよ我は指に鋭く遂げるナイフを持ち葉桜の頃寂しき巣に復讐の文字を刻みたり死終わりこの録音はパブリックドメインです純情消極集 萩原作太郎終わり